悲しき口笛は、1949年9月10日に発売された、美空ひばりのシングルである。前作、カッパブギュウギュは B 面の収録だったため、本楽曲がひばりにとって、A 面デビュー曲となった。悲しき口笛で、シルクハットに、塩美服姿のひばり作詞、藤浦孝、作曲、万丈目ただし。B 面は、 池真理子の武器に浮かれて、同年10月に公開され、当時12歳にしてひばりが自身初の主演を務めた映画、悲しき口笛の主題歌である。当時、45万枚ほどを売り上げ、ひばりにとって初めてのヒット曲となった。本楽曲はひばりにとって出世作となり、ひばりは本楽曲のヒットにより一躍有名になった。また、本楽曲の売り上げ枚数は、 ミソラヒバリの全シングル売り上げランキングの第10位となっている。1998年時点でのシングル売り上げは日本コロンビア調べで90万枚。2019年に日本コロンビアが公表した累計売り上げ枚数は110万枚で、ヒバリの楽曲の中で累計売り上げ枚数第9位である。映画悲しき口笛はヒバリの故郷である横浜市が舞台になっており、 主題歌の本楽曲も横浜が舞台になっている。発売当時の映画の中で本楽曲をシルクハットに塩尾服で歌っている姿は天才少女歌手と呼ばれていた頃のひばりを代表するものとしてよくテレビ等で取り上げられている。また2002年にはひばりが幼い頃通っていたという横浜市中区野毛にある松葉寿司の店先に悲しき口笛のひばりをモデルにした シルクハットに、塩味服の姿の銅像が混流された。悲しき口笛武器に浮かれて、悲しき口笛東京キット悲しき口笛ひばりの、花売り娘ポスター劇場公開日1949年10月24日、小竹製作、配給、上映時間は84分。ありがとうございます。